今日はお邪魔します。はい、本当ですか？最近全然来てない。もうね、会う機会がなくなっちゃって、トーナメントね。まあトーナメントもないしね、ちょっとなかなか寂しい、はい、会う機会もないんですが、僕はあのテレビとかなんかいろいろ見てるんで、はい、あ、本当ですか？今日はあのハイランドセンター来ていただいて、ありがとうございます。遠く秩父からね、あの杉並区までずっと一緒に仕事、ね、一緒にやってきたから。そうですよ、やっぱり本手さんと紹介しないと悪いな。あ、ありがとうございます。本手さんと僕といえばやっぱりチームマルの、はい、あそこから、ね、アメリカで一緒に丸山シェリプロのサポートをね、そうね、コーチとして、で本手さんはあのツアーレップとしてね、あの一緒にこう、まあ、世界中を回った経験がありますからね。もう何もう20年ぐらいですか。ちょうどそのアメリカ一緒に行ってたのは20年前です。そうですね、はいはい、ありますね。もうユージ君はここ、はいね、ハイランド社長ですか？恥ずかしいです。いやいやいや、社長だったよね。、はい、でこうやってうちの人とこう、はい、こんな感じで、ね、置いてくれてて、ね、すごい嬉しいですね。もうほぼ全あのスペックが、ね、あの出るという状態になって、まあ、これは展示用なんですけどね、うん、はい、これ展示用なんですけど、いろんな人紹介してもらって使ってもらって、はい、すごいうちも助かってもらって、でもう本当にあのこれだけあの揃えていただいてるんで、こうシダもやりやすいですね。うちはあのシミュレーションで大体やってるんですけど、うん、はいはい、シダもすごいやりやすいんで、すごくあの僕たちも助かって、もう長いんで、うん、あの他のシフト全く分かんないわけです。ほとんど打ったことないので、なのでよく聞かれるんですけど、うん、あのそれすみません僕分からないですっていう話で、なのであのうちはあのシャフトはですね、あの注文を受けたものは取り寄せたりはするかもしれないですけど、はい、基本的にはもうフラワーデザインオンリーでやってます。あ、はい、であのクラブはもうプロギアオンリーで、あ、契約ですね。はい、そうそう、はいはい、クラブはプロギアオンリーでやってます。なんかまた最近出たやつも結構良さあ、そうですね、うん、今ここにあるやつだって向こうなんですけど、はい、これ、あ、これこれですね、 RS5、 あ、はい、これ怖い、これが F5、 はい、あ、もうプロも、じゃあこの間の富士山系でも使ってそうですね、あの小平プロ、あ、ね、はい、あの使って、はい、でこのフェアウェイシリーズもとかユーティリティもあって、これねデザインがちょっとまあビニールジェルとかぶってますけど、あのすごくデザインがかっこいいんですよ。であとは自分で捕まえに行かなくても捕まるので、こう金額も変えちゃうんですよ。なんですけど、あのすごくね、打っていただいた方からは評判がいい。私 の父も買って今絶好調という。そうなんだ。いや、まあニューアイアンですね、うんうん、ニューアイアンがあって、あ、はい、っていう。じゃあこのヘッドでこのシャフト、皆さんの素材、これそれあの今あります。ちょっと見ます、はい、あの、はい、本店さん、ここはですね、ここは一応こんな看板出てるんですけど、はい、これはもう僕のほら個人もう専用部屋みたいな、あの研究室って呼んでるんですけど、あのいろんな研究室、今私あのインスタグラムの IGTV、うん、やってるんです。これすごいフォロワーですね今。あのつい最近1万人超え、1万、はい、ありがとうございます。フォローしていただいて、よく見てます。ありがとうございます。あ、鍵閉まってる。ちょっと待ってください。すごいです。ここが秘密部屋。秘密ですね。はいはい、このメッタには傾けてないです。いや、いいですよ。こんな感じで。あ、まあ、はい、これ。どうぞ。はい。これがですね、さっき言ってた僕のアイアン、はいはい、RS
新しいやつですか。はい、01ってやつですね。はい、01、はい、はい、でこれにグラファデザイン、あ、はい、いいですね。これは AD の105、105ですね。はい、105の S にしていただいたんですかね。はい、はい、でドライバーは、はい、ドライバー今あの HD と今両方テストしてるんですけど、今入ってるのは、はい、ID ですかね。あ、ずっとあれですもんね、ゆうじくんは。はい、これね、はい、IZ6S 気に入られてましたもんね。 PT 信者からそうだ、 IZ 信者に変わりました。 PT 長かったですね。10年、12年くらいかな。 そう、PT、それを変えたシャフトで、ね、変えたシャフトが IZ で、でも今あの高橋雅也さんに、はい、あの HD がいいよという話で、はい、で僕もあのすでにここでバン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 打ってて、はい、でちょうど明日ゴルフなんですよ。で明日 HD 行きます。これですね、はい、今あります、ありますか。ちょっと待ってください、これ先にヘッド、あ、はい、RSF5 ですね。はい、これかっこいいでしょ。かっこいい、そうかっこいいんですよ、フェアウェイと思います。ユーティリティまだないんですけどまだ届いてないんですけど、あのこれかっこよくないですか。あら、はい、いいな。構えやすいですか。結構構えやすいです。どうですか、 こんな感じでちょっと構えてみて、はい、どうですか、こうプロの目からしてどうですか。なんか打ちやすそうね、すごく。そうなんです、拾ってくれそうな感じ、はい、シャローで球がすごい上がりやすくて、あれだね、こう圧迫感なくて地べたに這いつくばってる感があって、そうですね、特に女子プロに今評価が高いです。ってことは打ちやすいってことですね。打ちやすいってことですね、うん、で球も捕まりやすいってことですね。ははは、はい、でこっちがさっきのあれです、はい、ちょっと今裏差しの感じになってますけど、これ、はい、どうですか、構えた感じ。これも、うん、あれだね、すごく頑張らなくてもいい。そうなんですよ、かといって男子プロ使えるよねっていう、はい、そうなんですよ。今の、まあ、スイング理論でいうとあんまりこう、うん、フェースローテーションさせないじゃないですか、はいはい、理論的に、うんうん、まあ、そうやっぱりこの重心が深めで、うん、しっかりボールが捕まってくれる、まあ、最初ちょっとシャットに入れとけば、うんうん、あとはそのクラブがこのシャットからあとは体のこうローテーションだけで体のターンだけでボールを捕まえられるっていう、手でこういう昔みたいな打ち方、はい、その操作を しなくていいっていう感じですね。うーん、かといってじゃあ左行くのかってそういうことでもないというのが、今捕まるから左っていう意味じゃない、ね、意味じゃないです。前の捕まるは左向いてるそういうのだったんですけど、そういう意味じゃない、うん、違う、ね、はい、なかなかね説明あの元吉さんにしてもらった方がいいと思う僕よりこれ話すと長くなっちゃうからね。そうそうそう、それこれ今のこのクラブの話だけ多分1時間くらいかな。ちょっとパッパッと言ったんですよ。あの HD は明日使おうと思ってここに入ってます。来ましたね、はい、これ、はい、ニューモデル。これやっぱりでもデザイン、シャフトのデザイン、これかっこいいですよね。あ、今回ねすごい言われるんですよ、いろんな方にかっこいい。そうですよね、なんかこの、うん、白の色もなんだろう、うん、ちょっとパールっぽいって言うんですか、なんかこう、そうそうそう、あのパールかな、ちょっとパールっぽい、ね、はい、パールっぽい色と、うん、あとこの、あのスカイブルーみたいな、なんか、はい、あの水色、爽やか、ね、爽やかな色がこれね、やっぱりかっこいいから、うん、なんかこうちょっと使いたいなっていう。で、でもね色ってあるもんね。これ言っちゃっていいかわかんないですけど、昨日ですね、丸山茂樹プロ来たんですよ、練習に来たの来た昨日、深堀プロと丸山プロと同じ時間にかぶっちゃって、あれ、はい、あの大騒ぎだったんですけど、あの、あ、で、あと大和エリナプロとかも来たり、うん、昨日来てたらすごい笑顔、昨日来てたね一日遅かった。あと昨日スキャディのスギちゃんも来たんですよ。あれ、あ、もう豪華な感じでね、あの練習したんですけど、うん、これ使ってました、丸山プロ使ってる。そう言っていいと思うんですよね、多分。まあ、あ、怒られるとしたら僕が。なんか言ってました、すごいって言ってました。いいって、どんな感じ。まず、うん、あの飛ぶようになったって言ってました。飛距離が、飛距離が、あ、で、なんかこう球が捕まり、なんて
さっきのドライバーの話と似てるんですけど、うん、捕まりやすくなって、うん、で初速が出るようになったって言ってました、うんうんうん、で今ちょっと飛んでて、うん、で結構横プロとかとゴルフよく行ってるらしいんですけど、うんはい、横プロを何年かぶりにオーバードライブしたって言ってましたから、でそれもこのベースボールグリップでですよ。あ、今そうだもんね、はい、でも本当にちょっと見て見てって言って、うん、なんかこうご満悦な感じで ご満悦だったんだちょっと言い過ぎかな、でも嬉しいな。いやでも本当にそれで実は俺あさってねゴルフ行くから俺も HD、うん、練習場では散々打ってるけど、うん、コース今度初めてやるんだよっていう話をこうマリアプロとしてて、はい、なんかこうずっとマネプロは DI でしたっけ、ずっと使って DI 使ってたで、その後ちょっと VR 使ったんですよ、はい、で VR いいって言ってて、うん、で VR いいって言ってたんですけど HD はそれを超えたみたいで、あらま、はい、で今ここ何年かで一番飛んでるって言ってました。なんでちょっとこう僕が単純なんでマネプロがいいって言うともういいのかみたいなでもさ、はい、あれだよね、体痛めたりしてちょっと辛い時期があったから、そう今肩も痛いし、ね、で手もね指痛いじゃないですか、うん、で指はもう治んないんですよ、うんうんうん、すごいかわいそうなんですけど、でもこのベースボールグリップで今ゴルフがすごく今飛んでて、それ横プロオーバードライブしたって話ですから、でちょっとゴルフ楽しくなって、でもともと彼はアプローチパターンは天才です。天才ですからね、ご存知の世界レベルですから、ご存知の通り本当にさ、よく知ってるように天才じゃないですか。変なとこにパーオンするんだったら外れてアプローチしてる方が安心してパー取るんじゃないかってみんな言ってたから、パーもそうだし入るかもしれないそう入るレベルだったからね。でバンカーもね、うん、その普通のバンカーはもちろんなんか こんな左足下がり止まっちゃったりとか、はい、ちょっと目玉っぽいところとかでも、うん、もう US オープンとかでも全部パー取るじゃないですか、うんはい、あの人は。だからそれはもう今でも健在なんですよ、はい、だからドライバーがやっぱりちょっとやっぱり距離が落ちてきちゃった、うんうん、まあ、特にベースボールグリップなんですね、うん、で時松君みたいにずっとベースボールグリップの人はもう、そうだよね、それが普通なんでいいんですけど、うん、マネアプロはその指痛めてからからです。それなんでなかなかその現役としては、うん、もうちょっと難しいかなっていうのが、すごい昨日いい球打ってたんで、なんかこう、いいっすストレートフェードみたいなやつ、ちょっとスイングもちょっと変えたって言ってて、うんうんうん、ちょっと今時のドライバー風にちょっと、クローズフェース、シャットフェースからのフェードを打つのにこの HD がすごい合ってるって言ってました。そうなの、はい、まあ今みんなそうですよね、ダスティン・ジョンソン、うん、今日優勝したばっかりのダスティン・ジョンソンもジョン・ラームも、ね、うん、世界ナンバークラスもほとんど今フェードですよね、うんうんうん、だからドローったパトリック・リードとか、そうだね、見なくなったね。ドローは少ないですね。世界トップ20とかで何人ドローヒッターいるかな、うん、ほとんどいないんじゃないですか。そうね、はい、テレビとか試合見てても、うん、あれみんなフェードになってるなっていう、今のドライバーに合ってるんですよ、うんうん、やっぱ完成モーメントが大きくて重心が長いドライバーを飛ばしながらコントロールするのは、うん、やっぱりドローでもいいけども、フェードの方が多分彼らほどのパワーがある場合はフェードの方が絶対コントロールしやすいんだと思うんですよね。そうだよね、コーリー・モリカーだってねフェードだし、うん、もうみんな世界ワン、ダスティン、ジョン・ラーム、ジャスティン・トーマス、うん、でコーリー・モリカーはこの辺全部フェードですよね、うん、だから世界トップ5は今全部フェードじゃないですか、うん、やっぱりここ何年かでスイング結構みんな大きく変わったのと、はいはい、それに伴ってかなんか分かんないけど道具も結構急激に変わって、はいはいはい、フェードでもう全然いいんだよねの感じが、昔はフェードはスピンかかりすぎちゃってフェード飛ばない、うん、だけどコントロールできる、うん、でドローはちょっとスピンが落ちすぎて巻いたりするとか、うん、プッシュのリスクあるけどもやっぱり飛ぶっていうのが、うん、今はボールの進化もすごいじゃないですか。すごい、やっぱりバーンっていって、そこからのスピンがこうかかりすぎない、うんうん、最高到達点に行った時にスピン量が増えすぎないから、うん、そのまま前にバーンっていってくれるボールのやっぱ進化ですよね、うん、だからボールの進化とこうクラブの進化とシャフトの進化がすごいから、フェードでも飛ぶん、飛ぶよね、だからドローの方が飛ぶとかそういうんじゃなくなってたんです。逆にさ低スピン低スピンになっちゃってドローだと、うん、落ちちゃうことが、あ、そう、人によっては落ちすぎちゃってキャリー出ないんですよ、うんうんうん、で今ダスティンとかだともう低く出玉出してるんだけど、そこからフェードでブーンとこう落ちないでいって、かけてフェードでも
こう今のフェードだったら、はいだね、今の道具だったらスピンがそんなに増えないから吹き上がったりはしないもんね。そのまま、そのままいくんですね。なんか落ちてこないみたいな。だから放物線とはまたちょっと違う球をダスティンたちは打ってますけどね。あの昔っていうかあれなんだけど、はい、あのジャンボさんとか、うん、まあ、伊沢もそうだったんだけど、うん、強いフェードって当時打ってたじゃない。その技術で、ね、打つ技術で、うん、でもそれが今あ、そうだ、道具でできちゃう、道具でできちゃってるからフェード伊沢さんとか、うん、あのジャンボさんはあのテクニックとパワーで、うん、あのそれをこうボールのスピンをこう封じ込めてたというか、うん、だけど今は比較的誰でも打てるよね、いう時代になりましたよね。そうだよね、うん、いいな、フェードでいいんだの世界、フェードでいいんだの世界ですよ。だ僕ちょっと明日あの HD 試してみますので、じゃあまたそれで話聞きたいですね。はい、そうですね、また今度次回来たら、はい、全然最近来ないから今度来た時に、はい、はい、じゃあ今度ちょっと、はい、これ社長室、はい、内藤雄二社長室これちょっと初めてですよあの元吉さん何にも言ってくれてないから、うん、この真面目な話、うん、全然片付けてないです。普段のあの机の方はもう映らないですか。はい、わかりました。デッキもついてないし。ね、ここで何回かあれだよね、はい、打ち合わせ。打ち合わせはしましたね。元吉さんは知ってますよ、ね。はい、知ってます。なんか今度誰かの元吉さん。はい、こんな感じです。うわ。はい、これ弁当ガン。ああ、僕も大好きな、はい。あ、これメリオン。いや、ここ前この行きましたっけ、行ってここにプレート貼ったんだね。プレート貼ったってね、はい、あのマクドーエルとかみんなの、はい、インスタグラムにこの横から打って喜んでるっていう、でも確かここに立って、うん、あのグリーンをよくアイアンで打ってるなと思う。これね、あの確かね、あの一番アイアンとかですよね。すごい距離あるよね、ここ。そう、だからこれを乗せて2パットでプレーオフに持ち込んだわけですよ、うん、このホールはもう昔はもう超難しい最終ホールで、うん、もうめっちゃ上がってるじゃないですか。上がった、上がってる、すげえ。ティーグラウンドからね、うん、でちょうどこの一番上がったあたりがここで、で今の選手たちもっと前行っちゃうんだけど、でここからやっぱり乗せるってパー取るっていうのはもう昔のクラブでいうと至難の技だったわけです。いや今見てもうん、結構きついかなと思っちゃった。いや、この時あの塚田とか来てて、で、はい、塚田にこのプレートとか見たら、いやすげえなーって、だからその今のクラブ、塚田とかのパワーと今のクラブだったら、うん、まあ、彼らはね、楽に乗るでしょうけど、やっぱりこのクラブと当時なの全然飛ばないボールで、スピンも安定しないボールで、やっぱりこれの設定2パットでプレーオフに持ち込んで勝ったわけですよ。すごいな、うん、すごいですよね。で、ほんまベンホーガン、僕ベンホーガン大好きだから、ベンホーガンの話になっちゃった。ベンホーガンでも俺も大好きだから、あの僕の本とか飾ってたり、これ、オダテス、どれ、オダテスこれで1998、これ古いな、古いな、これ、あ、これ1998年で、これミローキー優勝した、あ、ミローキー、はい、はい、アメリカ初優勝、あ、2001年、はぁ、これ、はい、笑っちゃうの。これはあの矢野あずまの初優勝、はい、なんだっけ、あの麻生飯塚、はい、オープンで、まあこれベンホーガンでしょ、はい、ベンホーガンもね、で、はい、これあの漫画家の広金さんと僕連載やったんですよ。おお、これ表紙、はい、あの本になって、で広金さんがサイン入りでくれたんです。これもいい、これもそうです、いい絵だな、はい、これ見せたこと初めてです。うん、で、あとね、ちょっとすごいレア、いいのかな、これ見せちゃった。これ丸山茂樹、2002年ベスページ、スギちゃん、あ、これショーンクル、ショーンクル、これ元さん言ってたでしょ、言ってました、ね、言ってました、タカ、あの、はい、ギャラリーするのに歩くの大変コース、あ、そうそうそう、はい、あれね、で、あとコースが難しすぎる、もう最悪ですから、はい、で、これマリアプロこれショーンクル、マスターズ、パースリコンク、あ、これ、うん、マスターズ、は、見ましたね、ええ、これ2004年かな、この年でマスターズ打っていいよね、これね、いいっすよね、これね、うん、ショーン君これピンスジ飛んできましたよね今のうまいのをこう、はい、こうユニフォームもらったんですけど、はい、ね、これレッスンオブザイヤー、レッスンオブザイヤー、うん、まあもう古い話ですよ、2003年、毎年取るような人ですからね、いえいえいえそう、で、まあまあこんな感じで、はい、まあ、机は汚いからこういろんなね、資料とかあります、
ここがですね、うん、あのインドア打席、はい、あの5打席あるんですけど、今お客様もあのうちのチーフインスタッフの高橋が、あ、はい、ちょうど待って、よく知ってますアスバルにも出てる、はい、有名な方で、はい、そうだ、でここであのジュニアレッスンとかね、あの小さい子はやっぱりあの2階打席とかだと危険もあるんで、うん、まあ、大体ここでやったり、あとショートコースでやってます、はいはい、では今度ビデオ打席の方、はいはい、はい、これがビデオ打席で、はい、まあ、そもそも、うん、あのうちにあのエズレ正って、はいはい、僕幼馴染で一緒にそもそもスクール始めたんですけど、はい、これ、わざ作ってですね、当時、僕が24歳の時、24、エズレ正が25歳の時に作った、はい、こうインドア打席です、はい、なので日本初のその本格的な、今やもうどこにでもあるような感じ、今では多分どこにでもある、うん、だけどうちが最初です、最初ですね、はい、でこれ一応感染対策でこうジェルがはい、してですね、はい、でこんな感じで、はい、これですな、はい、こうやって撮りながら、これ撮りながら、うん、はい、あのぬかがプロの YouTube とかもここで撮ったんですけど、はい、で最近僕すごい体の勉強をあのすごいずっともう4年ぐらいやってるので、はい、はい、で、あ、こういう風にこう撮りながら関節こうだよとか、そうです、これ使った方がいいですよっていう、これ使って、あ、これは理科の、これはあの本当にあの病院に置いてあるやつと全く同じです、はい、理科の実験室みたいな、はい、この肩甲骨がとか、今あのショルダーパッキングっていうのを結構あの、はい、お伝えしてるんですけど、この肩甲骨が動きすぎちゃうとダメですよとかって、で肘はこう、肘っていうのはまあこういう方向しか動きませんよとか、うん、はいはい、で股関節はこう逆に急なんでこういっぱい動くからとかって、うん、あとでその頸椎、胸椎、腰椎っていうこの役割とかね、うん、あのそういうのをこう教えすることによって、まあ、スイングが、まあ、うまくできない理由っていうのがそこにあるんですよっていうことを、まあ、お話しさせていただく、ただ単にこう振ってこれで取ってこう動かす、うん、こうであって普通のレースじゃなくてこの骨格っていうのかな、それからもう教えている感じ、そうです、そうです、うんうん、もう機能不全では体の動きが思ったようにできない、うん、だレッスンを受けてもなかなかその言われたことは分かるんだけども、うん、体が反応しない方ってたくさんいらっしゃると思うんですよ、人によっても個人差、それぞれ個人差がめちゃくちゃあるんですよ、それをこう何かどっかを見つけ出して、はい、こうだよってこれで説明しながら直していく、そうです、で、うん、あとはこれに対して、まあ、スイングはもちろん直していくんですけど、うん、それプラスもう少しストレッチとか、あ、その、はい、あの可動範囲広げるとか、可動範囲広げたり姿勢が良くなったりしないと、うん、なかなか思ったようなスイングに、だ目指すスイングには近づけませんよっていうことで、うん、なるほど、まあ、こういうことをやることでね、相乗効果でこうスイングを直すことと体を整えることで、うん、相乗効果でスイングが良くなっていく、整体師みたいですそう、だからそういう方々から、うん、もうスポーツドクターの博士号を持ってる方とか、うん、理学療法士の方から、教えていただいて、はい、まあ、僕自身も今ずっともう4年通ってるんですけど、勉強中なんです、勉強中です、うん、はい、4年通いながらやってるという、すごいな、はい、だからこういうなんかダンベルとかね、そのうち医者になっちゃうんじゃないですかいやいや、あくまでインストラクターですけど、はい、こういうなんかダンベルとかこういうのも使いながら、でもあれね、はい、こうストレッチとか本当に今みんな当然のようにやるようになったね、そうですよね、だからそのもうやっぱりこれってタイガー・ウッズの出現からで、だよね、あれよく向こう行ってる時あれだよね、はい、早朝走ってるとか、そうタイガー走ってたよとかで、マスターズ行くじゃないですか、はい、一緒に、そうすると、はい、一軒家借りるじゃないですか、はい、で一軒家借りたところの周りを選手たちが、うんうん、そう超有名な選手たちが、うん、朝晩朝夕って、うん、走ってますよね、走ってるし、トレーラーが来てて、ジムが来てるじゃないですか、はい、ツアーに、はい、あそこでもトレーニングやってるし、もうすごい体はもう当時、まあ、当時2000年代前半ですけど、うん、もうずっと彼らやってましたよね、でそれが今日本のプロゴルファーたちも皆さんやってる、うん、でそれが今アマチュアゴルファーの皆さんにもこう
ね、浸透してきてる。してきてるよね。してきてて、結構今ゴルジョ行くじゃないですか、はい、お風呂場でストレッチとかやってる方がラウンド前に、ラウンド前に、あ、すごい。今ね、一般のアマチュアゴルファーの方も、ね、結構いらっしゃるんですよ。で、それがその今普通のストレッチじゃなくて、うん、もっと今効果的な年齢に応じてやった方がいいことってまた違うんですよ、ね、確かにそう。はい、なんでそのそれもそのそのこともこうお伝えしていきながら、あのやっていくことによって、まあ、せっかく練習してゴルフ頑張ってるのに、うん、朝起きたらちょっと体硬くて、うん、で朝一全然ダメとかっていう、うん、でこれ肩がね、体が硬いまま練習場で打っても、うん、やっぱ当たんないじゃないですか。そうだよね。そのうちラウンド始まって途中で体ほぐれてきて急に変わっちゃったら嫌だもんね。あれ急に良くなってきてみたいな。7番ぐらいから良くなってきて、でお昼食べたらまた調子悪くなってありますけど、ええ、でもそれがやっぱりその今体にね、皆さんこう着目していただけるようになってきてるんで、うんうん、はい、あのだいぶこうゴルフっていうものを良くしていくために何が必要かっていうのが変わってきてますよね、うん、そうね。そう、体を良くするとか、やっぱりこう食べ物とかそういうのもそうだし、やっぱしっかりこうスポーツとして体を整えるっていうことがみんな分かってきてるから、ゴルフして健康になってる。そうそう、もうあの今エイジシュート、僕の知り合いも結構今出てるから、エイジシュートが、エイジシュート、やっぱこれから全ゴルファーの夢はエイジシュートじゃないですか。まあ確かにね、はい、僕はやっぱエイジシュート達成のお手伝いっていうのも、うん、やっぱこれからすっごく やりたいこととして大きくあるんですよね。エイジシュートってよくよく考えたらとんでもないことだもんね。すごいことです。特に一般アマチュア、はい、僕 の、 あのお世話になってる方、この間75歳で75出しましたけど、はい、すごい。それも富士桜で、しましたけど、はい、だからやっぱりだからちゃんと体のケアして、うん、しっかりこう健康に気をつけながらゴルフ頑張ってれば出るってことですよ。そうなんだ、はい、そうなんですよ。で、まあ、こう写真もね、連続写真も今松山選手とダスティン・ジョンソン、はい、ワールドランキング1ダスティン・ジョンソン、はい、でこれ絶好調の時に、やっぱ僕大好きなんで、2000年のタイガー、これ、はい、すごいな、今見ても、今見てもさあ、これがあれですね。そうですね、普通の打席の一番あの 奥にある、はい、とこですよね。ちょっとレッスン専用でちょっと区切りをつけさせてもらって、はいはい、プロゴルファーが来た時とかはもうここで、ここで、あの僕も何回見たんですけども、本当にプロが真面目に練習してるとこですよね、ここ。で結構かぶるんですよ、同じタイプで。ちょっとここにこう有名プロがバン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 って並んだりして。一番すごかったこの並びは何ですか、今。いやー、言えない人もいますよね。そっか、あるよね、確かに。聞いたことあるかな、確か。契約とかじゃないから、あの本当にすごい人来てるよね。本当にすごい、とんでもないですね。いや、本当にすごい人来た来たよね、確かに。そうだ、聞いた本当に。あとはすごいジュニアとか、あ、はいはい、有名ジュニアも来るし、うん、あとは僕日大ゴルフ部の今コーチやってるんですか、はいはいはい、で日大ゴルフ部の学生が、うん、特にレギュラーの子で、うん、リーグ戦の前とかにちょっと調子崩してる子がいたりとかすると、はい、その監督から連絡があって、で誰々ちょっと行かしていいですかって言って、2人とか3人とかレギュラーの子が来て、ここで並んで試合前のこう一番がっつり調整しなきゃいけない時に、ここに日大の選手今来てる、ね、直前に、はい、だから日本アーマー勝った木村太一君とかも、はい、その日本アーマーの2ヶ月ぐらい前かな、うん、やっぱちょっと調子落ち気味だっていうことで、うん、三島に行くんですけど、はい、寮に、はい、まあ、ここまで小野コーチが連れて、運転して連れてきて、うん、でスイングチェックやって、まあ、まあそれが全てじゃもちろんないですけど、その後にチューブアーマーとニフォーマーをポンポンと買ったんですよね。ユージ君のおかげですね、はい、いやいや、それはもう日々の中になんかそのちょっとした不安とかなんかあったりするじゃないですか、うん、そうだね、スイング時代じゃなくて、はい、この思ってることとかの不安、これで合ってんのかなとか、うん、これってどうなんだろうみたいなのを最終的なところで僕がちょっとまあその相談に乗るという、うん、はい、なんかそこでまあ木村君とかはやっぱりその才能もすごいし、うんうんうん、ね、練習量もすごい豊富だから、はい、ちょっとしたそのワンヒントで
ああそっかっていうのでバンといっちゃうっていうね、はい、まあ、彼らのそのやっぱすごさですよね、うん、まあ、ちょっとしたワンヒントでもほぼほぼプロですか、近い、ね、この間も日大がですね、ええ、ランザンで、はい、ちょっと感染対策をこうしっかりしながらこうみんなでラウンドに2日間やったんですけど、はい、木村君も含め2日間で、あ、ランザンって難しくないですか、僕の中では結構ランザンって難しいです、難しいイメージしかない、11アンダー3人、はい、2日間でそんなコースじゃないよね全然でも女子も岩崎さんって今2年生の子がトップで9アンダー、うん、すごいね今の大学生いやー特に今日大の、うん、もう僕のおすすめ、まあ、もうすぐプロに今4年生なんで、うん、なるその日本アーマー勝った木村太一君と、うん、日本オープンローアーマーの桂川優君と、うん、あとこの間ブリヂストンオープンでも優勝争いした清水大成君、うん、この3人はもうすごいです、もう多分プロ行っても彼らの実力通りにやれれば、うん、プロでもすぐ通用する3人です、楽しみだ、ね、楽しみで、なおかつルックスもいいですよ、あら、はい、これは人気出ますね、人気です3人ともタイプ違うんだけど、うん、みんなルックス3人ともいいです、だから爽やかだし、でレギュラーらしいし、で昔の我々の時代のゴルフのとなんか運動してますじゃないんだねそう、僕らの頃はちょっとこうなんなんですか、ちょっと自分たちがちょっと強いオーラを出したい時期、はい、まあ僕、まあ、みんなそうじゃないですか、はい、なんか強いオーラを出したい、はい、からなんか、まあ、だからイコールちょっとパッと見怖いみたいな、怖いよね、あったじゃないですか、今の子とは違うんですよ全然、もう桂川君とかもう声の小ささお上品ですね、声が小さいんですよね、すごく上品 で打ったらすごいわけですよ、打った瞬間バーチーって、僕が桂川君初めてレッスンした時に、うん、桂川君と顔と名前が一致してなくて、うん、でよろしくお願いしますって来て、もうすぐペコペコして、で打ち出したの、いきなり打ったらバチーンって言ったら僕はえって顔したんですよ、うん、したら小野コーチが僕の顔を見て、あ、桂川です日本オープンローアマのっていう、じゃあパッと見分かんないね、分かんない、まあ確かによく見れば筋肉のつき方とか、うん、やっぱり他の部員よりもう一回りぐらい、やっぱり身長そんな大きくないんだけど、やっぱり体すごいしっかりしてるし、うん、まあ言われてみれば分かるんだけど、あまりにもおとなしいよねへえ、そうですよ、で清水くんとかもすごくこう爽やか好青年だし、木村くんもなんかすごいこう爽やかってあんまりいなかったからね昔は、そんな名言を避けさせてもらでもいいね、でもゴルフ界良くなりそうだね、良くなりそうですよ、うん、で僕らの代モテさんと同い年だったら同い年かな、小田さんとか、小田って、はい、超爽やかじゃないですか、あ、今ちょっと爽やかな感じだでも当時はね、まだね、いやいや爽やかだったね、夏目雅子さんの弟さんですよ、うん、それだけが騒がれたからね、うまかったしね、いや、うまかったし、うん、もう僕もう1年生入った時に3年生でめっちゃ憧れて、はい、で、4年生川岸良健さん、あ、すごい、一番すげえ時代だなこれ鈴木徹さんキャプテン、はい、川岸良健さん副キャプテン、すごかった、で、次のキャプテンが小田さんですから、でその2個下に2個下丸山茂樹いたもんね、はい、でその3つ下、まあ待って、いっぱいいる、いっぱい強い人いっぱいいるんだけど、その3つ下が、うん、片山慎吾、横尾要、うん、宮本、すごいメンバーの頃です、あの代は、うん、優勝者何人出たんだっけな、その学年だけで、うん、JGTO の試合、うん、優勝者7人ぐらい、すごいよねあの代、神山隆とか、うん、三橋達也とか全部確か7人ぐらい優勝してるんですよ、うん、すごいすごい、あの代はすごく、うん、すごいんですよ、だから僕らの代はみんなめちゃくちゃうまかったんだけど、うん、丸山茂樹がすごすぎた、あ、確かにちょっと抜けすぎたから ね、でもいいメンバーいっぱいだもんね、それでもね、いや、どうですよ、みんなめちゃくちゃうまかったですだけど丸山茂樹はそれを輪にかけてうまかった、確かにちょっと、ね、うまいとか強いっていうかね、あの人だけプロだったからなんかちょっと、いや、まあ、プロっていうかもう なんだ、勝負強くて、だって3年生の時日本分勝ちかけましたから、そうだそうだ、15番でしたっけ、ダボ打って
あの落ちました。単独トップで14番終わってからなんか単独トップでしたよね、最終日の。それがまあ丸山茂樹ですから。で今だとね、福祉大の金谷君とかこの間も頑張ってました。彼はすごいですね、世界山ランキング1位、あの日本初の世界山ランキング1位が松山選手なんですよ、で2人目が金谷君です。すごいですよね、どうなっちゃうかすごい楽しみだね。で昨日マリアプロにも聞いたんですよ、あの金谷君どう、うん、いやうまい、うまいです、頭がいいって言ってました。あ、それはすごそうだな、いきなり向こうかな、じゃあアメリカかな、まあしばらく日本でやるのかな、やると思うんですけどね、やって多分ワールドランキング上げて、あの松山選手と同じルート、ああなるほど、日本ツアーでやって、ワールドランキング上げて、で、ワールドランキング50以内とか入れば、100以内入れば結構出れるし、うんね、50以内だったらもっと出れる、なんで、その、で、向こうにピンポイントで出て、で、フェデックスポイントを稼いで、で、スペシャルテンポラリーメンバーもらって、で、シード選手になるというルートが、松山選手ルート、まあ、マリアンプロもそうです。はい、でそういうルートで行くんじゃないですかね、あの向こうで最初からやろうと思ったら多分アメリカに留学してると思うんで。そっかそっか、はい、でも彼ならね、なんかそれが現実味を帯びそうで、いやいやすごいですよね、僕は、うん、そんなに見たことないんですけど、うん、でもやっぱすごいですよね、綺麗な、うん、で今日本人のね、アメリカで頑張ってるあのカレッジゴルファーも、うん、結構強いんでみんな、うん、だから彼らもちょうど年代的に来年ぐらいなんです、再来年かぐらいに今いる子たちが、強い子たち、全米アマとかで結構みんな上位に行ってる子たちが卒業するんですよ、うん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 、そうするとアメリカツアーか日本ツアーにみんな出てくるんで、うん、彼らも楽しみですね。すごいね、だからこれからちょっと男子、まあ、女子はもうすでにすごいから、うん、まあ、もっと盛り上がるでしょうけど、うん、男子もこれからちょっと面白いですよ、まあ、国内もそうだけど、なんかやっぱり PGA で活躍する男子がいると、うん、すごいなんかみんな、まあ、勇気が ね出ますよ。だからやっぱり松山英樹選手が今もうフェデックスランキング、まあ、10位で最終戦入ってね、うん、頑張ってこれ7年連続の ルーキーからずっと30位だよ。すごいことだよね、いやこれって。ありえないです昔じゃちょっと考えられなかったね。まあ、マリアプロも4回出たんでしたっけ、うん、なんかもうあの時すごいなと思ったんだけど、はい、もっとすごいもんね、もっとすごい人が出てきましたすげえなみんな、いや楽しみですよ ね、まあ、石川選手もね、うん、グラファイトのシャフトを使って、はい、頑張って、やっぱり彼の実力とスター性は、うん、やっぱりすごいので、ね、やっぱり松山選手、石川選手、ね、にこうここに続いて、うん、まあ、今回ね、星野陸也選手とかいっぱい強い選手ね、堀川とか、うん、いましたけど、やっぱりみんながこうついていくっていう図式がいいですよね。いいよね、はい、みんなね、うん、まあ、ベテランも健在ですけどね、ベテランもいい味出してるね、みんなそうですよね、やっぱすげえなと思っちゃって、うん、やっぱりみんなめちゃくちゃうまいです、うまいね